こんばんは、黒沢の龍です。夏です。はい。はい、今日の企画は、はい。今日の企画は、浦和レッズ来年の戦力予想。はい。はい、今回のね、はい、企画の趣旨としましては、はい、また2022年シーズンが2月から開幕を迎える J リーグ。はい、なので、まあ、来年に向けて我々もね、他、うん、チームの戦力をね、うんはい、しっかりこう勉強しておこう。はい、そうすることで、うんまあ、例えば対戦するときとかね、うん、さらにこう楽しめるかなというところですね、うん、はい、はい、なので、まあ、皆さんもね一緒にこれを見て、うん、あ、他のチームってこうなんだとか、まあ、あ、確かにこうだよねとかっていうのも一緒にこう勉強できればいいかなと思うので、うん、はい、特に浦和レッズサポーターの皆さんとかも全然僕たちよりもはるかに詳しいと思うので、はい、補足であったりとか、はい、まあ、そういったのいろいろコメント欄にいただければと思います。お願いします。はい、で、はい、黒坂なんですけども、はい、2022年、はい、4月までにチャンネル登録者数5000人を目指しております。はい、なのでチャンネル登録、高評価ぜひぜひぜひよろしくお願いします。浦和レッズのサポーターさん、ぜひこの動画を見て登録お願いします。もう本当にお願いします、はい、もうちょっと2021年だらけてたので、はいはい、2022年は本気で目指していこうと思ってて、はい、7月までには1万人を目指したいと思っておりますので、はい、うん、まあ、特にね、行かなかったからといって何かするわけではございませんけど、ね、今回ね、はい、いろいろあるんでしょうけど、はい、そこまでしません、はい、ただ、ちょっと4月まで5000人いきたいと思ってよろしくお願いします。お願いします。じゃあ企画の方に戻っていきたいと思います。浦和レッズ、はい、第1弾ですね、これが第1弾、はい、まあ、他のチームを徐々にまとめていってね、うん、はい、まあ、リーグ始まるまでにはやりたいと思ってます。そうですね、1月中にね、全チーム終わるように、はい、ちょっと頑張ろう、はい、はい、で、2021年シーズンですけども、浦和レッズはリーグ戦6位、はい、38試合で18勝9敗11分け、うん、というところですね、はい、まあ、リーグに関して言うと、うん、まあ、序盤、まあ、そんなにこうすごく乗ってたわけじゃないですけども、うんうんうん、まあ、中盤後半にかけて ね、しっかりこうチームとして固まっていって、うんうんうん、最終編6位という結果、はい、後半に関してはめちゃくちゃ強かったよ、ね、強かった ね、やってるサッカーももうリカルド・ロドリゲス監督のもとね、うんうん、まあ、素晴らしいサッカー展開しながら、うん、まあ、補強もしっかり当てはまりながらっていうところで、うん、まあ、すごくいいシーズンになったんじゃないかなと思うんですよ。よく途中で修正したね。いや、本当そうよ。浦和レッズはやっぱアビ試合した時も勝ったんですけど、うん、その後2試合目も別のチームになってるっていうぐらいハマってたので、うんうんうん、まあ、その辺やっぱりリカルド・ロドリゲス監督のやっぱこう修正力、うん、構成力かなと思いました。マジで。そしてカップ戦での天皇杯、はい、決勝、大分に勝利、はい、来季は ACL の出場権を獲得と、ふさわしいね、でも浦和は、ね、いや本当にふさわしいと思う、うん、すげえ、うん、でちょっと移籍情報に行きたいと思います、はい、移籍情報はこちらになっております。どう、はい、はい、まあ、こちらはね、まだちょっと途中の情報もあったりするんですけども、うん、まずアウトから言うと、はい、橋岡選手がね、はい、まあ、シートトレーで完全移籍、完全移籍、まだ完全じゃなかったんだっていうのを思ったんですけど、そうね、まあ、しょうがないですね、びっくりしました、ね、はい、で、ケイユ、はい、杉本ケイユ、よし、岩田、面白いんじゃないですか、石木パーまさかの岩田、はい、びっくりしました、ね、まあ、面白いね、でも、この期限付き、まあ、岩田で、ね、またこう岩ハマれば面白いんじゃないかなと思います、うん、まあ、期限付きなんだっていうね、そうね、本当にびっくりした、はい、で池中選手ですね、はい、北九州、はい、行きました、うん、で、興梠選 手, 選手札幌に期限付き、まあ、昨シーズンから噂はあったんですけど、うん、はい、札幌がね、またサイドオファーかけて期限付きというところ、うんうん、まあ、あの完全じゃないというところを見るとやっぱり最後は浦和で引退するのかな、ね、っていうふうなね、やっとやったよね、札幌からしたら、そうね、ずっとラブコール送りよったやん、ようやく、うん、赤から赤にっていうことですね、はい、で、福島選手が相模原に期限付き、はい、で、次びっくりしました、ゆるき選手、ゆるき選手、ね、神戸に、うん、まさか、これびっくりしたね、急にボーンってきたね、ね、うん、なんかゆるき選手は、うん、いてよかったんじゃないのかなって、うんうん、タサポから見たら思ったんですけど、そうね、ね、うん、まあ、神戸としては、うん、そんだけ欲しかった選手なのかなっていうふうに僕は思った移籍ですかね、うん、で、大城選手が愛媛に、はい、金子選手が京都に、はい、武田選手が次大宮に移籍、うん、ね、で、昨年は琉球にいて球次は大宮ですね、はい、で、田中達也が福岡、はい、アビスパ、アビスパ、うん、福岡に帰っていったって感じですね、はい、で、伊藤亮太郎選手が新潟すごいね、うん、出すね、出す、多いね、アウト多い、山中選手が、うん、なんとセレッソ、セレッソまさかのまさか、うん、
牧野選手、はい、神戸に行った、やっぱ神戸行った ね、うん、いやでもすごい打線で、塩田選手が引退、はい、福島選手が、契約満了の未定ですね、はい、でトーマス・デンが、はい、新潟に決まりました、うん、まさかの J2 って言ってるんですね、新潟からしたらいい選手取ったんじゃないですか。すごいね、面白い。 J2 で言うと超超超戦力じゃないですか、うん、はい、で宇賀神選手が岐阜に、岐阜の裏若が進んでますね、うんうん、すごいね岐阜、すごい、びっくりしたよ。田中純也選手も取ってね、あすごいね、強強や、楽しみですね来年、うん、岐阜。阿部勇樹選手が引退、引退、まあ、これはね、これはもう本当にお疲れ様でしたっていうところですね、うん、これよかったね、うん、本当に、はい、はい、これがアウトでまとめさせていただきました、はい、こっからがインになっていきます、はい、インがまたすごいな、すごい選手ばっかりね、うん、モーベルク、はい、AC スパルタプラハから新加入ですね、チェコから、はい、スピードのある選手ですよ、サイド、うん、サイドのアタッカーの選手ですね、はい、まあ本当に特徴としてはスピード、本当にドリブル、うん、スピードのあったドリブルが特徴でですね、うん、まあ海外複数クラブからオファーあったらしいんですけど、うん、それこそサロモンソンにね、はい、お話聞いたりとかして浦和を決定したというところで、はい、うん、いい選手取るや、すごいね、昨年のユンカーに続いてモーベルグ、うん、どういうことよ、まあ、なんかユンカーを見たらすごい期待できるね、ね、本当にモーベルグ選手もね、ね、うん、まあ、東欧というのか、うん、まあ、同じ地域に近いところから飛んでね、まあ、実績がある分やっぱりこうすごく、うん、期待していいのかなっていう風に感じますよね、うん、はい、で、横浜FCから松尾選手、ずるい、いいね、ここ2枚だけでずるい、うん、スピードね、スピードに乗れる選手を取ってきたね、アタッカーの選手ね、うん、で松尾選手で言えばやっぱり他にも守備もできますし、うん、なんか攻撃だけじゃなくて、うん、まあ、チームとしてもフィットするんじゃないのかなっていう風なイメージはね、うんうん、持ってますよね、はい、浦和に復帰っていうことですね、復帰やね、ユースからの久しぶりの、うん、すげくない、すごいね、ずるいって、うん、びっくりしたもん、で、はい、水戸から2、はい、2選手加入ですね、はい、新川選手と松崎選手ですね、はい、新川選手はゴールキーパーで、うん、松崎選手もサイドのアタッカーっていうところですね、はい、うん、はい、まあ、水戸からは、昨年も平野選手ということで、そうね、うん、まあ、間違いないんじゃないですか、常に狙ってるね、水戸のいい選手を、ね、いやというかもうここ数年水戸の選手が活躍しすぎてるんです、やばくない、やばいね、うん、本当にエグすぎるって、うん、で、琉球から知念選手、はい、知念選手、まあ、若手のセンターバックですね、うん、まあ、ここはまた後でお話します、はい、で大畑選手としから取ってますね、はい、うん、で鹿島から犬飼選手、犬飼選手、ここで3センターバックですよ、すごいね、うん、見えるね、チームの方針と狙いがね、うん、で、真渡選手、はい、大宮から、はい、こちらは、ね、2017年に、ね、はい、リカルド・ロドリゲス監督率いる徳島でプレーしているので、はい、うん、もうリカーチルドレですよ、はい、うん、いやもう本当にずるいって、もうやりたいことを分かってる選手、ね、いやもうずるいって、うん、強っ、まあ、大事よね、そういう選手がね、うん、で京都・立花から木原選手、高卒ですね、うん、流通経済大から須田選手、はい、安井選手と宮本選手ですね、はい、木原選手、京都立花の木原選手もね、もう交代でナンバーワンストライカーって言われてね、ずるセレッソ大阪アンダー15出身っていうところで、ずるいって、なんかもうまあスピードとかフィジカルとかいった面ですごいオールマイティな選手っていうところで、ずるいって、なんかこう馴染んでさえすればすぐにでも出れるんじゃないか、ずるいってみたいな感じで言われてます、ね、ずるいってこんなずるいって、ね、なんか京都立花から出てくる選手ってさ、即戦力みたいな選手多いよね、アタッカーね、うん、いやずるいって、いやこれの補強ずるくない、うん、サポーター超楽しいやん、楽しみやん ねこれは本当に、なんかあらゆる角度で期待できるよね、うん、なんかもう本当にあの海外選手とか、うん、あの J リーグの要注目の選手とか、うん、で高卒のナンバーワン選手とか、うん、ずるくない、ずるいね、こんなの楽しみがすぎるよ、うん、というところで、はい、移籍情報になっておりますけども、はい、どうですか、うん、移籍情報見た感じ、いやいや本当に面白いなっていうところですね、うん、結構、まあ、アウトも多かった分インでかなり名前のある選手取ってきてるなっていうところですね、まあ、ね、うん、もうなんかアウトの方がやっぱりどうしても多かったので、うんうん、数で言うと、うん、やっぱギュッとしてる感じ、うんうん、もう本当に少数制でギュッと戦っていく、うん、本当にいる選手をボンボン取ってる感じだよね、なんかもう密度が
濃いよ、もう本当にスムージー、うん、アウトが気にならんぐらいのイメージがあるよね。もう、うん、いい選手のスムージーみたいなのが濃いすぎる、はい、ドロドロ、うん、で、予想スターティングメンバーこちらになっておりますと、はい、これはこち僕らのライシーそうですね、予想スタメン、ね、予想のスタメンですね、はい、まあ浦和サポさん、うん、またなんかこうじゃないかみたいなったら教えてください。お願いします。はい、はい、まあやっぱ今年、うん、2021年シーズンのがベースでありながら、うん、まあ若干マイナーチェンジした感じですよね、はい、センターバックは犬飼選手が入ってますね、はい、うん、まあ、なんかここが大畑選手になるのか、うんうんうん、そうか、うん、そうね、多分ファーストチョイスで多分知念選手はないかなって気はしてるので、うんうんうん、だから大畑選手か、うん、岩波選手か、うん、そうね、いや岩波選手のままで行くのか、まあでもただ犬飼選手だったから俺的には犬飼選手なのかなみたいな、難しいね、うんうん、まあ、ショルツは間違いないかな、まあまあ確かに、うん、だから俺大畑選手あるなと思うのはやっぱりこうトスにいたんで足元は多分あると思うんで、まあ、こうしっかりこうボール握りたいと思うんで、うん、そういった意味では大畑選手っていうの抜擢もあるかなって予想してますけど、うん、はい、で左に真渡選手が入って、うん、秋元選手をまあ本来というか、うん、まあ、もう一個高い右のサイドで使えるっていうところですね、うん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 、でボランチは広野選手と伊藤選手で、うん、まあ、小泉英さんがユンカーと、まあ、順当に、うんうん、そうね、まあ、昨シーズンの主力から名を連ねてますけど、うん、でスターティングメンバーとしては、うん、まあ、こんな感じでまとめさせてもらいました、はい、でポイントいきましょうかね、はい、ポイント3つ用意しております、うん、はい、はい、ポイント1個目ベテラン勢の移籍退団引退ですね、はい、はい、長年浦和を支えてきた、ね、こう浦和を知る4選手阿部、牧野、宇賀神、興梠が、ね、こう抜けることによっての影響、ここがどうなっていくのか、まあ、もちろんやっぱりどうしても精神的支柱もあったと思うし、まあ実力としてもしっかりみんなある選手だったので、うん、まあ、ここが抜けるっていうのは、うん、やっぱりかなり影響が大きいと思うので、うん、あとはリカルド・ロドリゲス監督が、うん、そういった状況を、うん、まあ、どういい方向に抜けていくのか、うん、逆に言えば、まあ、変わるチャンスなので、そうね、もうワンチャンスを望んでたのかもしれないしね、そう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 、監督としてもね、だからそれが予期してる方向に進めばいいんですけど、うん、まあ、意外に予期しない方向に行ったりすると良くないけどね、いや、ずっと支えてきたね、裏を支えてきた選手だから、ここをいい方向に向けていければいいのかなと思っております、うん、はい、はい、で、あとは次2個目ですね、はい、得点力の改善、うん、2021年シーズン、はい、シーズン得点力はやっぱり課題になっておりますので、うん、はい、まあ、J1 でね、勝ち点60以上獲得したチームの中でいうと、うん、浦和の38試合45ゴールという得点数はね、うんうん、やっぱりあの研修をこうベースにしている名古屋グランパスの44得点にこう次ぐ少なさだったんですよね、うんうんうん、でやっぱフロンターレでは80点台、フロンターレ横浜 F ・マリノスは80点台、うんうん、ヴィッセル神戸鹿島としても60点台、うんうん、っていうことを考えるとやっぱり得点数としては少し少ないのかなっていう気はしてるので、うんうんうん、まあ、あの浦和にね、あの、うん、コールキ選手がね、うん、札幌に、まあ、レンタルで決まったり、うん、途中加入のユンカ、エサカがフィットによって、うん、こう来シーズン得点力アップできるか、ね、っていうところですね、うん、まあ、選手、いい選手はいるんで、いや、そう、本当にその得点取ってる上位のチームと並べてもね、遜色ないぐらいのやっぱり攻撃力はあるから、まあ、あとはどれぐらい、まあ、そのユンカーとかエサカっていうのも途中から、ね、入ってきたから、そう、ね、まあ、来シーズンでどれだけこうフィットして、ね、新しい選手も含めてどれぐらいこう力をつけれるかっていうところかね、いや本当そうですね、はい、松尾選手、はい、松崎選手、うん、木原選手ね、選手、うん、まあ、攻撃的な選手も取ったんで、うんうんうん、まあ、この辺がまたさらにはまれば、うん、まあ、もちろんこうリカルド・ロドリゲス監督は硬いサッカーをしてるので、うん、まあ、その上での得点でも期待できるかなと思っております、うん、はい、で3つ目、はい、3カ年計画の最終年ですよ、ここが、ね、すごい、うん、いや全部ここに繋がってきてて、うん、やっぱ2022年は浦和にとって3カ年計画の最後の年になってます、うん、まあ、こうすでにね、こう移籍情報を見ると優勝をね、こう本気で取りに来てる、うん、ACL も鑑みた上で、うんうんうん、カップ戦、うん、リーグ戦ともにどっちも取りに来てるっていう意味で言うと、うん、やっぱりこう2チーム作れるだけの、うん、本当にね、本当になの、浦和レッズトップチーム2チームできるから、ね、いや本当に A チームがね、ぐらいのそういうことなのよ、選手が揃ったね、そういう意味で言うとやっぱり本気っていうのを感じましたよね、うんうんうん、だから、まあ、ちょっといろんな選手出してはいたんですけど、うんうん、もうギュッと絞ってやれる選手っていうのを集めて、うん、さっき言った通りセンターバックも3人とって、いやそうよね、
まあ本当に J リーグで正センターバック張ってるレベルが5人いるんですよ、うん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 、信じられる。知らんね。まあリカルド・ロドリゲス監督やっぱ下からね作るのを大事にする監督だから、ね、もう本当にもう2枚そのまま変えれるぐらいのいい選手を取ってね、はい、本当にカップ戦 ACL も狙いにいってるようなね、はい、本当に3年目、うん、しっかり全部取りに来てるなって感じるので、うんはい、こういったとこはもう期待できるんじゃないかなと思っております。はい、はい、というところで浦和レッズをまとめさせていただきました、はい、今回も長い動画ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、高評価、ぜひ、ぜひ、ぜひ、よろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバーイ。